やかましい坊やだこと。そんなにママに会いたかったのかしら。ほら、いらっしゃいな、かわいい坊や。この偽物、お前なんかママじゃねえ。俺を裏切りやがって。そうだよ、ママは絶対に俺を裏切らないんだ。いつでもどこでも困ってる俺を助けてくれる。だからさ、俺はもうすぐママに会えるんだ。なあ、そうだろ。ママ助けてよ。なあ、何言っちゃってるのあんた。うるせえ。俺は今ママと喋ってんだよ。邪魔すんな。ママ、俺ずっと頑張ってたよ。ママに会えるの楽しみにしてたんだ。早く早く会いに来て、ママ。あら、ダメね。この子壊れちゃってるよ。どうしましょう。きちんとした儀式をして生贄にするのが本当はいいんだけど、この世界に取り込まれることになるし。そうね、ここで死んでもらうしかないわ。サイクロモン、いらっしゃい。はい、アルケニモン様。これ、殺しといて。簡単な仕事だから任せたわよ。かしこまりました。それじゃあ、私は祭壇に戻るわ。よろしく。仕事する。え、なんだこれ。いやだ。なにこれ、ママ。動くな、掴みにくい。お前ここから落とす。絶対死ぬ、確実。うわあ、助けてママ。うるさい、黙れ。奴はサイクロモン、怪力自慢の暴れん坊だ。デカさにビビっちゃダメよ、あいつ頭は悪いから。え、リョウはまだ無事なのか。抵抗してる、リョウ君は無事よ。だったら早く助けてあげないとね。怖いけど頑張る。クネモンがリョウを助けてだって。分かってる、絶対助けるからな、クネモン。
みゆきとハルは危ないから下がってて。うん、みんな行くぞ。死んでいるのに、ただ眺めているだけなんてできるわけがない。フローラモン、お願い、手を貸して。それでいいのよ、サキ。あ、
ベジーモン。サキの強い思いが、またこれで私もサキの思いに応えることができる。行くわよ。覚悟しなさい、サイクロモン。よし、俺が行こう。絶対に勝つんだ。ディアトリモン、行こう。俺が行く。そうだ、一つ目の化け物に落とされて、俺死んで、あ、いや生きてる。お前かよ。
脅かすんじゃねえよクソガキ。それが命を救った相手に対する態度？はあ、お前がバカ言ってんじゃねえよ。まあ別にいいけどね。お前なんてどうでもいいし。ああ、ガキに見下される覚えはね。お前何なんだよ。なんて目で見てんだよ。だから言ってるでしょ、お前なんてどうでもいいんだよ。化け物。助け、ママ。動かない方がいいよ。死ななかったとはいえ、あちこち怪我してるんだから。助けて、ママ。そうだ、スマホでママに電話を。なんで電話できねえんだよ。なんでママに連絡できねえんだよ。どうして現実世界に帰りたいの？ここには俺の居場所なんてねえ。ここは俺の世界じゃねえんだ。タクマたちは俺が気に入らねえんだ。何かっていうと俺を邪魔者扱いして、あいつら化け物従えて俺を排除しようとしてんだよ。お前にはそう見えてるんだ。だから俺は帰りてんだ。元の世界に、うちに帰りてんだよ。大丈夫だ。今にママから連絡が来て俺を助けてくれるんだ。ねえ、いつまで妄想の中で生きるの？母親から連絡なんて来ないことは自分が一番分かっているはずだよ。そうだ。ママはずっと病気で、俺もっとママに会いたかったのに、医者が会っちゃダメって。いっぱい我慢して、俺が寂しがると亮は強い子だから大丈夫って、それがママの最後の言葉で。ああ、そうか、ママは
死んでたんだった。そりゃ連絡なんか来ねえよな。そうか、そうだよ、ここは死後の世界なんだから、死んだママは近くにいるはずだ。ねえママ、いるんだろ？早く、早く会いに来てよ、ママ。これはもうダメだな。完全に壊れちゃってる。ああ、来たんだね、君。でもちょっと遅かったね。霧の中に何かが…うわぁ、ママ、やっぱり来てくれたんだ、ママ。見てごらんよ、君の大事な寮はもう何も見えてないんだ。そっちに行けばいいんだね。待ってて、すぐ行くから。さっき言ったら涙で顔がぐしょぐしょよ。でも、見つかって本当によかったわ。うむ、ならば早くここから離れよう。霧が出始めているぞ。なあ、気のせいか？寮のやつ、霧に向かってね。え？ママ！ねえ、あれやばくない？リョウ、なんか…笑ってんのか？みんな、
まずいよ、霧がもう濃くなりすぎてる。確かにやばいな、りょう。ねえ、あれ何？気のせいか。影から触手のようなものが伸びて。待って、寮の方に行ってない？おい、やばい、これマジでやばいやつじゃねえの？タクマ、行っちゃダメだ。マグモン、どうにかならないのかよ。どうにもならないよ。あれは、そういうものなんだ。そんな…おい、リョー！何やってんだ！早く逃げろ！どうして逃げないの？え？リョウ、何か言ってる？ママ、やっと会えたよ。これからはずっと一緒。もう離れないでね。クレモンまで。消えていく。待てよ、リョウがまだそこにいるんじゃないのか。ダメ。みゆき。たくまさん、ハル、リョウさんはね、自分で自分を見放しちゃったんだよ。だから世界に食べられちゃったんだ。